にちは、はい、さあ今日は新外国人選手、はい、巨人編です。全部見てきたからね。ブルペン行ってきました。いやブルペンというより3日所バッティングで投げてくれたからさ。おお、見れたんですね、間近で。あ、でデニーもいてくれた。あ、デニーともり。あ、デニーさん、あ、そっか、ピックアップしてきたんだ。あ、国際担当だよ。そうですよね。あ、だから全部情報はまあ、あ、もったいないような情報があるなみたいな。聞きます聞きます。あ、じゃあ今日その情報をぜひ教えてください。いや、まあでも俺の主観で見た感じで喋りたいと思うんだけどね。あ、もちろんそうです、豊さんを見てきた主観で、はい、で、新外国人投手4名取りました巨人、はい、あ、でも、はい、バッターもいるじゃん。あ、ブリンソン、ブリンソンも、まあ野手から言うとブリンソン。あ、ブリンソンからいきますか。のんびりしてるぞほんとのんびりしてるから。やっぱそのメジャーの選手ってのんびりしてるんですか。まあそうだよな、うん、別に慌てる素振りも全くない。ウォーカー選手とすごい、うん、あの激似なんていう風なのを最初に思います。似てる似てる。いやだから似てるから ふくらはぎで判断するんだ。細くないですか。細いんだよ。細い方がブリンソン太い方がウォーカー。そう、細いですよね、うん、だけどもうちょっとやらないかって言っても、うん、やっぱペースは守るらしいんだよ。出てきても春先はなくてもみたいな、そういう話にもなってることは確かなんだよ。だから慌てないんだよ。だからこれから実戦が入ってくると変わるんじゃないのって言ったら、うん、その時紅白戦があったのかな、うん、そういうヒット打ったんだけど、はい、ちょっとやっぱり実戦だと雰囲気は変わるんだよ。やっぱスイッチ、ね、やっぱちょっと違うんだよね。やっぱねメジャーの調整方法とやっぱ日本とってやっぱ違う違う。走りそぶり見せてくれた。あ、はい、相当バネがあるよ。あ、身体能力すごいんですね。あ、そうそうそう。だから、まあ、監督に聞いたら、まあ、一番も考えてんだよねっていう。一番外国人だからブリンソンは俺やると思うよ。あ、そうですか。あのタイプはだから慌てなくてもいいと思う、うん、開幕に合わなくても徐々に上がっていくからちょっと我慢して使う時期もあっていいと思うよね、うん、はい、だやっぱどこもやっぱこうな開幕ベストで入ってくれて、ね、開幕ダッシュというかさ、はい、そういうの狙おうとしてるかもわからないけど、うん、いやいいと思う俺は。いい、うん、魅力のその一つの良さっていうのはどこが。ブリンソン選手ってどんなタイプに。やっぱ3秒揃ってるっていうことじゃないの。そう、こう、だから結構揃ってるよ。だからもう走れると思うしね、はい、うん、だからそういう意味では、まあ、1番も打てるし3番も打てるという。うん、うん、だからどっちでもいいなっていうふうには思うけどね、うんうん、今はのんびりしてるかもわからないけども、だからオープン戦が始まったりとかするとやっぱちょっと変わってくるかなっていう、その変わり身を見たいよね。そうです。俺が行った時はまだちょっとのんびりしてたけど、ね、3月の中旬終わりぐらいから調子がこうぐっと上がってくるかも、ね、上がってくるってことですね、うん、まあだから今はそんなにそこまであれしなくてもいいのかなっていう。まあまあそうだね、はいはい、まあちょっとやっぱ預かってる方は焦りがあるからね。ね、もうちょっとやんないのかなみたいな、まあ、多分変わってくると思う俺は阪神 の B ゲラーとして同じですよね。まあ一緒だよのんびりとっていう。ただ立場は B ゲラーは立場ないけど、あ、先発揃ってますからね。でもやっぱセンターということを予定してるからね、はい、ジャイアンツの方が。それで丸選手をライトに移してるっていうことですもんね、うん、だからあそこまでしてるからね、はい、もう少し慌ててほしいなっていうのは気持ちは分かる。そうですね、うん、さあ投手陣ですけれども、はい、4投手取りました、はい、で右がビーディ投手とロペス投手で、はい、左がグリフィン投手と、メンデス投手ということで、はい、まあ、よく感じたのはグリフィンだな。あ、グリフィン投手、うん、あのゆっくりしたフォームで、はい、フィニッシュだけパッと力が入るんだよ、うん、だからあのフォームから想像すると、はい、あれだけの速いボールが来るっていうのはタイミングが最初取りづらいだろうね。日本人選手がイメージは、はい、広島にいたジョンソンいましたね。あのタイプに なってくる可能性がある。おお、じゃあもう先発ローテで、ね、確実に確実だし、はい、勝てるよ。おグリフィンはすごくよく見えた。おこれは確かにいいピッチャーだなって思った、うん、まあ球も速いしね、150キロぐらいいけると思うし、うん、はい、だからそういう意味では、まあ、勝てるかなっていうふうには見えた、うんうん、で、ビーディは右のね、まあ投げることに関してはそんなに自滅型ではないし、うん、いいと思うんだよ。だから3人ピシッピシッピシッっていくかっていうと、うん、まあランナーを出しながらでも抑えていくんだろうなっていうような、そういうタイプに見えたね。グリフィンはピシャーピシャーピシャーといく回もあると思うんだけど、はい、ビーディはどちらかというとのらりくらりというかさ、うん、だけどゲームは壊さないっていう、
はい、まあ、そんなタイプに見えたね、うん、ただねやっぱちょっとクイックとか、はい、そういうものが甘いから、まあ、そこら辺でこうピンチが広がったりだとか投了、はい、仕掛けられてね、うん、まあ、そういう可能性もあるなという、まだこれからかなっていう、そこら辺の細かいところがね、はい、でも投げれないことはない、ない、うんうん、でロペス、はい、ロペス選手いいな、うん、長身ですよね、すごい、やっぱ原監督とも話をしたけど、はい、まあ、WBC とかね、まあ、辞退をして来てくれてる、はい、いや全然出てくれて OK なんだよっていうふうに原監督とか言ったらしいんだけど、やっぱ環境とかいろいろ変わるし、早く日本の野球に慣れたいから辞退していきますと。いやでも気持ちが嬉しいなとか言えば原監督が喋っててくれたんだけどさ、気持ちも嬉しいけどブルペンで見た球も嬉しいよね。どうでした？うわ、角度はあるし力あるしさ、はい、これはやっぱこう大勢の前にロペスが投げるとやっぱ相当やっぱこう抑え込まれるだろうなっていう感じはした。やっぱりそのキューバの選手って190なので振り下ろす感じっていう、うん、だから浅尾がいたでしょ中日の、あ、はい、体はそんなに大きくないんだけどやっぱ角度があったでしょ、はい、そのような感じがした。あ、浅尾ほど男前じゃないけどまあ浅尾選手はそうですね、もう厳しい感じはするよ、厳しい感じはするだからやっぱり優勝するところってさ、うん、セットアッパー抑えっていうのは、はい、やっぱ2枚は確実にしっかりしてるからね。そうですね、そこにロペスが入ってくれるっていうのは、うん、すごくあの心強いよ。そうですよね。しかもこれブルペンの初日だった第一クールの時にこのビーディー投手とあとロペス投手がフォークをマスターしようっていう風に教えてもらってたんですけれども、後ろで使えるフォークっていうのはその有効になってくるからってことなんですか？やっぱ三振が取れるような球だからね、決まれば。持ってなくはないんだけども、はい、より磨きをかけるっていうんでやってるんだと思うんだけどね。あ、まあ、だけど非常にロペスは、はい、まあ使えるなっていう風にもう瞬間的にあのブルペンで見たし、はい、見て分かったし、はい、こう一箇所バッティング見てると、はい、まあ、これはまあ間違いなくもっと上がってくるだろうし、もっと速くなってくる、くるとなかなか打つのは難しいだろうなっていうふうに思ったけど、いわゆる8回とか7回とか例えば今までだったら、ね、そのビエラ選手だったりとかが背負ってたあそこで使いたいっていう、いや、もちろんもちろんことなんです、ね、それよりやっぱ球は多分来ると思うし角度あるし、やっぱ気持ちがやっぱ強いと思う。俺はなんかこう期待してるけどね、ロペス投手、うん、さあそして左のメンデス投手です。メンデスね、はい、メンデスはやっぱ枠があるじゃない、はい、誰をこう枠の中にはめ込んでいくか、うん、だからメンデスはやっぱり一番最後だよね、うん、まあ、そのぐらいの感じだよ、はい、でまず確実にボークっていうのは取られるよ、ね、あ、そうかよえ、あれボークだろっていうのは何回もやってたけどまあその時は審判取らなかったけど、はい、まあ、荒削りというか、はい、でもロッテに入った、うん、中日から行った左の、うん、ロメロみたいになる可能性はあるピッチャー、荒削りだけどもね、でもすごくチェンジアップが良かったりだとか、まあ、特徴はある選手なんだけど、はい、ただその今 BD とかグリフィンとかロペスとか言ったけど、それよりは若干こうちょっと落ちる感じがする。でも化けるとしたらメンデスが化ける可能性がある、はい、あ、この中で化けるという意味で、化けるという意味で、だから非常に面白いけど、僕は直しとけよってそれちょっとあのコーチとかなんかね、こう流れながら投げるんだよ、まっすぐ踏み出さないんだよ、あれいいのかなとか思って見てたんだけど、うん、メンデスは今の立ち位置で言えば、まあ、一番最後かもわからないけども、うん、でもロメロのように投げれるようになる可能性は強いよね、うん、器用さは持ち合わせてるピッチャーだと思うから、だからそこら辺が、ね、あったかくなって、うん、日本の野球を経験してくると、うん、力を出してくる可能性はあるよね。そうですね、うん、だから面白いよ、うん、まあ、巨人っていうとやっぱりずっと言われてたのがこう最近そのピッチャー陣の整備、まあそうだね、はい、だからあの戸郷、菅野、はい、で外国人、まあ、BD グリフィンが入って、はい、まあ、山崎より井上、うん、まあ、赤星とか、まあ、そういうのがやっぱ先発に入ってくるのかなっていうふうに思うよね、うん、ジャイアンツはやっぱこう4位から浮上していくには戸郷、はい、菅野じゃなくて、まあ、BD かグリフィン、はい、まあ、ロペスは後ろとしても、うん、この BD グリフィンがどう活躍してくれるか、そこですね。今年の巨人の投手陣のポイントを握ってる2人の外国人だよね。この2人が活躍してくれれば巨人グッと
いけるでしょう。可能性はこの2人崩れ、もし計算できないってなってしまうとまた苦しいよね。そうですよね、うん、だから本当に重要な、いや重要なんだよ。でもしっかりした調整もしてくれてるし、はい、一番はグリフィンだな。うん、魅力あるのは一番はグリフィン、はい、あと次続いてBD、BD、まあ、ロペスはもう問題外にいいから、いい、もうそこは、うん、そうそうそう。で、化けるとしたらメンデス、うん、このあたりじゃちょっと注目ですね。まあ、そうだね、うん、オープン戦でこうストライクゾーンだとか日本のね、はい、そういうものになれるといいよね。そうですね、うん、そうですね。2人とも駆け引きしようと思ったらできるピッチャーだから、はい、それだけ器用さを持ってるしね、うん、期待はしてもいいと思う。おー、うん、ただとっかかりな、最初にパンパーンと異国でやられるとさ、メンタルやられるとね、はい、ちょっと苦しくなってくるよね。だからそこら辺はメンタルが強かったらいいなと思うけどね。そうですね、あとは、まあ、コーチ陣だったりのバックアップだったりとか、まあさ、もちろんね、はい、そういうのも必要だしね。そうですね、はい、今年本当に巨人新外国人、まあ、選手ブリンソン選手も取りましたし、投手で多く4名取ったので、はいはい、この投手たちがどう活躍するか、はいはい、見ていきたいと思います、はい。